リラットの富田です。今日はマリオワンダー続きやっていこうかなと思います。今日ここからだね。時合わせ引っ張り、砂漠に眠る謎を。よし、これからやります。バッチマンフワットジャンプでいっか。確か前回1ヶ月前かも。はいね。やってなさがもうすっごい伝わってくる。よし。あ、そうそう、ドリル、ドリル、ドリル。そう、前回ドリル。あ、確かこれね、持てるはず。ほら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 。包帯ぐるぐる男。ねえ、そういえばね、でもね、このマリオメーカーね、ちょっとね、マリオメーカーじゃない、マリオ、あ、なんだこれ、ん、何これ、あ、この、あれか。待って、ちょっと待って、あれどうやるか忘れた。ちょっと待ってよ。一旦こうやって、で、こうやって、こうだったね、確か。前回の記憶ないで、どこをやったかわかんないね、もう。よし。で、まあ、この変なやつは一応倒しとこうか。で、ここからね、コイン出るとき、絶対なんか、入ろう。絶対あの紫コインあるでしょ。何これ。ほっ。え？ほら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 、さすがさすが。もうひらめきがもう鍵になってくるわ。でもあれ、マリオ VS ドンキーコングっていうゲーム出んの知ってます？これ。リメイクだっけな？これ自分ちょっとやりたいね。あ、でも謎解きゲームだから自分は向いてないかもね。でも謎解きゲーム死ぬほど嫌いなんでね。ほ、ほ、なになになに、これなにこれ。ほ、とりあえずまあこいつ殺しといて、なんか絶対あるなこれ。ここにあるってことは。よし。一回またもう一回引きますで、ほ。絶対これなんかあるの、こういう系は。え、特に何にもないのかこれ。まあ、いっか。あ、ブラウアクソ、ドリル結構使いにくいんだよね、確か。なんだ。あ、それだけか。何動く？紫は出ないね。よし。みんなこれギリギリ届かない。見て。くっそ、これヨッシー限定か、また。これ、ね、ヨッシー限定ステージあるのよね、これ。マジで。このヨッシー限定ステージ、これ消してほしいんだけど、マジで。ワンダー来た。ワンダー取ります。で、どうなる今回。なんだ、上がっていくのか、どんどん。ん？なるほど、戻っていくのね。下行ったね。くっそ！いけるか、これ。くっそ、あ、これいけない。絶対これだわ。ひらめいたわ、さっき。絶対これだ。やっぱりね。さすが。よし、さあ、今。で、ほ、もうヒップドロップ。くっそ、結構しぶといな、こいつ。マジで言ってるか、それ。ちょ、どうなの、これ。やばすぎ、それはやばい。絶対上だね、これ。上だわ、これ。上だ。上だフェスティボル。よし。はい、ゲッチュー。よし、さあ、ゴールします。そこの家、マジローの散歩道。マジローって誰？こいつかな、マジロー。カタツムリみたいなやつかな、これ。ん？マジロウ？ほら、マジロウすぎる、マジロウすぎる。それマジロウだわ。よし。で、キノコ取ります。マジロウか。マジロウ。あ、ほら、マジロウ。マジロウやんちゃだわ、マジロウ。あ、わかった、これ。水やるんだわ、水。やばい。水、さっき使ったんじゃなかったっけね。よし、これで、濡らす。え、なにこれ？は？マジロウ？オッケー、来た、来た、来た。あー、これだけか。意味ないな、あんま。よし、ラッキー。じゃあ先どんどん進もうか。なにこれ。ん？上行くのか。さすが、今日冴えてるかもしんない、今日。よし。デブの綱渡り。最近自分ね、動画の尺のこと考えてね、なんか。どうしようかな、みたいな。うん。だからね、そのね、いらないところはカットしようっていう、もう、僕の判断になったね。よし。で、これを、この、なんだっけ、ノグソみたいな名前の人。野口さんなんだっけ。はい、オッケー、これでクリアと。よし、さあ、あとケースだけ。絶対これワンダーだわ。あ、でもあれだわ、この鼻でいけるわ、鼻で。ちょっと君と行ってもろって。はい。これ絶対ワンダー出る。え、出ないな、ワンダーどこだ。え、わかったわ、ここだ、この中だわ。入れるわ、多分。え、入れないの？だとしたらどこだ。あれ、ワンダーは？あれ、ワンダーなくね？え、ワンダーなくね？あれ？まあ、いっか、もう動画外で探そう。
さあ来たね、みんな。ボスだね、ボス。難しさ星4だね。結構むずいんじゃないかな。このゲーム今年中にはくれ、何、びっくりした。びっくりした、これ。やばすぎ。カーボーになると思った。これドリルほんと使いにくい、これ。お、あ、多分あれ、何にもないわ。やばすぎ。くそ、これ。あー、なんか懐かしいな。昔のマリオでもこんなギミックあった気がするわ。よし。で、これ10コイン取って。で、中間、早いの、中間。まだ何にもやってない気がするよ。絶対これ上になんかあるわ。見とけよ。そこでドリル取りましょう。で、ここ。で、ここ。で、ここ。なんかある、絶対。あ、ワンダーがここ。早いな、ワンダー。あ、ま、早いわ、これ。早くなってるわ、これ。いろいろ速くなってる、これ、多分。なんだ、遅くなった。次。次、面白い。まあ、あん中はクリボー入ってたんだね。で、これ、10コイン取ります。で、待て、これ、はい、やりにくい。ちょっと待って、はい。早すぎる。くそ。あ、これ、やりやすいじゃん、これ。あ、そう、ゾウ取りたかったけど、まあいいや。もう、これ、ドリルでいいわ。くそ。やばい。くそ、やばい、これ死ぬ。やばい、変なことしちゃったら死ぬ。待って、ゾウ出すわ。ゾウ出して、さっき絶対当たってただろ。過去一これやりにくいんだけど、これ。マジで。あの10コインどう取るかだな。今。で、ここ行く。どうして取るんだ、あれ。どう取る、あれ。あれだわ。あれで取んなきゃいけないんだ。あの、何、地面潜るやつ。だってこれ。オッケー、ご了承で取るよ。まあ、いいでしょう、ご了承。ね、こっからむずいよ。結構。待って、これマジでむずいな、これ。こう。で、こう。待って、これ、マジでむずいぞ、これ。ほっ。早くワンダー欲しい。で、こう。今回、ボス何なんだろうね。水かな？うわ、水だわ。でも、ちょうどファイヤーでどうよかったじゃん。ファイヤーさっき取ってきたんだよ、さっき。さっきのルイージのポーズ、すごかったな。ポジティブすぎるあのポーズ。え、クソ、飛んでくんのかこれ。ほら見て、ルイージのこのポーズ。すごい、なんかもう、何プロの水泳の人みたいな感じしてるけど。あの瞬間に踏むんだわ。でも、ファイヤーマリオあったら、何もいらないと。よし。あ、ここであれか、力封印すると。あ、来て、ワルモード、クッパジュニアワルモード、元が悪いだけど、よし。さあ、戦います。いきますよ。ほ、この時何も効かないのか。よし。で、どうなってんのこれ。な、これ、青いやつがあれだ。青みたいになってる。あ、やべ。くそ、これ、結構むずいぞ、これ。ほっ。くそ、これ、なんか、やばいことやってる、あいつ。プロ水泳選手か、やばい。え、これ、効かないのか。やばいぞ。ほほ。さあ、誘いして、よし。第2形態、縛り。さあ、あと1回。ラス1回。やばい。結構やりにくいぞ、やばい。待って、下時あるわ。くそ、これ、なかなかだな。このマリオマジでむずいんだよね、これ。今までのに比べたら。さっさと正体表しやがれ。やばい。ほくそ。す水の中でファイヤー打てるって、この変な能力。よし。倒したかな。まだあんのか。やばい。もういろいろカオス。なんか怒ってる、やばい。なんか怒ってる、あいつ。よし、倒した。お、久しぶりに見た、このでかいやつ。よし。三つ目かな。全然、まだだな。これ三つ目だと、あの、ゴールは遥か彼方だな、これ。かなりこれきついよ、これ。これでラストじゃないってことは。あと三つぐらいで終わりなんじゃないかな、これ。よし。王国取り戻した。地震来てる。震度、何ぐらいだろう、これ。震度5ぐらいかな。なんだ。こうして、デアリー砂漠の水を取り戻したルイージーたち。よし。
そうか、水を取り戻す旅に出てたんか、我々は。よし。じゃあ今日これで終わろうかなって思ったけど、右になんか道あったからそれやって今日終わるわ。あれ？あれはどう行くの？あの右のあれは。あれはどう行くんだよ、あれ。で、強制的に生かされるんかい。これであれ、クッパのあれ。あと言って、キンキンなんちゃらも言ってないし、マグマなんちゃらも言ってないよね、あそこの。だから、あと二つでクリアなのか。よし。これクッパの封印解きます。さあ、ゴー。シュイーン。ほんとだ、あと二つで終わりだね。やらすと気になるな、これ。まだ自分 YouTube とかでもそういうネタバレみたいに見てないんだよね、自分。わ、マジでこっから楽しみ。今年の夏までには多分終わるかな、このマリオシリーズ。よし。やった、砂漠で熱い思いをした甲斐がありましたね。だ、喜んでは、喜ぶのバカロロロロロ。クッパのところにたどり着くためには次のグランドシードを見つけましょう。よし。じゃあ、あと一つは、もう動画外でやります。次回は、あ、次回あれか、クッパ城からか。よし。じゃあ今日これで終わります。バイバーイ。